最近デブペンケース使ってる？いやー、あんまり使ってないな。なんでなん？まあ、筆箱他にもいっぱいいいのあるしな。絶対あれやろ。何？名前が嫌なんやろ。いや、名前はむしろ好きやで。どうもこんにちは、もともと TV のもとでいいです。ということで、今回はですね、大学3年生、新学期から使用する筆箱紹介ということでね、夏休みももうあっちゅう間に終わり、もうね、9月からは新学期、僕もね、大学は9月から秋学期が始まるんですけども、そこで使用する筆箱とその中身を今回の動画で紹介していこうと思います。新学期から元デイが使う筆箱が久しぶりのこちら、ル・ボナーのデブペンケースでございます。帰ってきたデブペンケースといった感じでね、これね、今年の2021年の1月に購入してたんですが、購入して満足して、そっから全然使ってなくて、でコメント欄でね、ちらほらデブペンケース忘れてないみたいな、デブペンケースの存在を忘れた元でいいみたいなコメントもね、ちらほらあったんですけども、使わない、使っていないにもね、ちゃんと理由がありまして、なぜ元デイがね、デブペンケースをあんまり使っていなかったか、デブペンケースっていうこの名前がね、あんまり好きじゃないっていうのは全然関係ないんですけども、むしろデブペンケースっていう名前は好きなんですけど、まずね、一つ目に大容量すぎる。これがね、まあ、デブペンケースのいいところではあるんですけども、そこまでね、このデブペンケースの良さを生かすぐらいの文房具を僕あんま入れないんですよ。結構いつもコンパクト派というかね、文房具少なめに抑える傾向があるので、それやったら他のコンパクトの筆箱でいいかなみたいなんで、岡山デニムのボート型ペンケース使ったりとか、そんな感じになってました。で、もう一つの理由がですね、こちらブッテーロという革を使用しているんですが、この中がね、革のね、裏側をそのまま使ってて、結構これね、触ったらね、こうザラザラしてて固めのね、素材なんですけども、これがね、こう文房具にそんな優しくないというかね、これ岡山デニムのね、ボート型ペンケースなんですけども、こういったね、こうモフモフした柔らかい生地の方が文房具には相性がいいんですよ。それに対してね、これはもうちょっとザラザラしてて、あんまりシャーペンとの相性が良くないなという印象であんまり使ってなかった。まあ、大きくこの2つの理由ですね。ただやっぱり何が好きでこのデブペンケース買ったかというと、僕はこのデザイン、これブラックのグレーステッチというカラーなんですけども、きめ細やかなグレーステッチとブラックの相性、あとはありそうでないこういったデザインとかね、これがね、いつ見てもめちゃめちゃかっこいいので、まあ、今回ね、大学3年生の新学期ということで、帰ってきたデブペンケースといった感じでね、今回はまあ、先ほど言った懸念点はあるんですけども、デブペンケースを使おうということで、今回はこちらの筆箱を使用します。この筆箱をね、作成している様子の筆箱作成ルーティーンというのをね、この前出したんですよ。まあ、元デイが普段どんな感じで筆箱を作っているのかみたいなね、短い動画でパパッと収めてますので、気になる方はそちらの動画もぜひ見てみてください。だいぶ前置きがね、長くなってしまったんですけども、早速中身の方、今回ちょっといつもよりシャーペンとかも多めなんで、パパッとね、中身の方を一つずつ見ていきます。今筆箱の中身空っぽなんでね、こう紹介して入れていく感じにします。さあ、まず消しゴムからいきます。消しゴムがこちら、ペンテルのアインのスマッシュデザインでございます。これはですね、ペンテルのね、限定スマッシュワークスというものが発売された時に同時にね、発売された限定デザインのアインでございます。今回の筆箱、タイトルとサムネイルにね、あんまり書いてないんであれなんですけども、全部黒色で統一してるんですよ。まあ、デブペンケースがね、こんな真っ黒なんで、せっかくやったらちょっと黒統一でかっこいいね、筆箱作りたいなということで、消しゴムもこんな感じのスタイリッシュな、まあ、こうスマッシュのね、このグリップ部分をデザインしてるんですけども、この消しゴムなかなかデザイン良くてかっこいいですよね。で、中身はアインのブラックなんで、消し味も非常に良くていいかなと思います。さあ、バンバン行きましょう。続いて写真が、
こちら三菱鉛筆の俳優に HB0.3 と 0.5mm でございます。唯一今回これだけねちょっととブラックのデザインではないんですけども、まあ裏とか黒やし、まあほぼ8割黒統一みたいな感じで、今回入れてるシャーペン6本あるんですけども 0.3mm と 0.5mm 入れてるので、俳優にそれぞれね 0.3、0.5 を入れています。めちゃめちゃ滑らかでね、おすすめの写真です。今回ボールペン非常に悩んだんですけども、多機能ペンを1本入れています。それがこちらラミー2000の4色ボールペンでございます。まあ、やっぱり黒軸の多機能ペン1本選ぶってなったら、僕はラミー2000一択かなという感じです。ラミー2000のねこのカッ濃い軸デザインで、中身はですね、緑は純正の芯なんですけども、それ以外はジェットストリームのインクを入れております。このノック部分一つでね、黒赤青緑4色を全て操れる、この振り子式ボールペンはね、使っててもかっこいいし、持ってるだけでモチベーションが上がりますよね。この前僕が持ってるラミー全て紹介しますという動画でね、いろんなラミー製品動画で登場してるので、ラミー製品好きな方はぜひ見てみてください。さあ続いてシャーペンコーナー参りましょう。今回デブペンケースということで、だいたいいつもシャーペンは3本か4本なんですけども、今回6本入れております。早速1本目から紹介します。まず1本目がこちら、カベコスペシャル 0.5mm でございます。なんだかんだ筆箱に入れるのはね久しぶりな感じがするんですけども、これねもう使いすぎてこんな感じでね、こう艶が出てきて、で結構ね新品に対してはね、こうヌメヌメしてちょっとだけ滑りやすくなっております。で結構使ってるんでね、この口金部分が剥げてきたりとか、ノック部分もこんな感じで錆びたりね、まあ、だいぶ劣化してきて滑りやすくもなってるんですけども、それでもやっぱり書きやすいので、カベコスペシャルのね黒統一シャーペン代表として入れております。さあ続いて2本一気に紹介します。これも紙シャーペン、こちらペンテルオレンズネロの 0.3mm と 0.5mm でございます。これ見てください、同じブラックなんですけども、明らかに 0.3mm の方が使い込んでるの分かりますよね。グリップ部分とかね、ちょっとこうツヤが出てきたりして、 0.5mm の方はまだマット感が強いなといった感じで、こう使い込んでいくうちにね 0.3mm のようなね、こうツヤ感のあるブラックへと仕上がっていきます。まあ、自動で芯が出てくれるねこのオレンズネロ、僕は好きすぎて今回 0.3 と 0.5mm 2本入れております。さあ続いて4本目ですね、ラミー製品、こちらラミーサファリのシャーペンブラックでございます。ラミーのシャーペンはね、ラミースクリブルとかラミー2000、このラミーサファリとかいろいろ持ってるんですけども、掛け味一番好きなのはね僕ラミーサファリなんですよ。これもね購入当初よりね、グリップ軸の部分がねちょっとこうツヤ感が出てきて、最初はめちゃめちゃ綺麗なマットブラックだったんですけども、使い込んでいくうちにちょっとだけ光沢感が出てきてるんですけども、ラミーサファリのデザインってねちょっとこう独特というか、クリップとかも特徴的でね、異彩を放ってるデザインなので、なおかつ書きやすいっていうね、本当に書きやすいおすすめシャーペンでございます。さあ続いて5本目 0.3mm なんですけども、こちらペンテルスマッシュワークスのモデリングブラック 0.3mm でございます。だいぶ見えにくいんですけども、ここにスマッシュ 0.3mm のロゴが彫ってあります。スマッシュワークスはね 0.5mm をずっと使ってたんですけども、それ気に入りすぎて 0.3mm も新たに購入したという感じですね。 0.3mm 先ほどオレンズネロ入ってたと思うんですけども、主にね 0.3 はこっちをガンガン使っていこうかなと思います。スマッシュもね長年使用するとグリップこんな感じでツヤ感出てきて、やっぱこうツヤ感出てる方がね使い古した感じもあって非常にかっこいいので、これを目指してねガンガン使っていこうかなと思っております。さあラスト6本目のシャーペン、これなかなか久しぶりのシャーペンなんですけども、こちらペンテルの PG5 でございます。出ました PG5、 知る人ぞ知るね
本当に書きやすいいいシャーペンなんですけども、細くてめちゃ軽くてっていう感じのシャーペンですね。グリップはこんな感じで非常に短いんですけども、溝になってるのでね、まあこれがまあちょっとだけ滑り止めになってくれるといった感じで、製図用シャーペンなのでガイドパイプ長めで手元も見やすいようになっております。デザインもね非常に特徴的で、ノック感はちょっと固めでね、あんまり好きではないんですけども、定期的にね使いたいと思わせてくれるほどめちゃめちゃ書きやすいシャーペンなんですよね。細軸のシャーペンが好きだよという方は PG5 めちゃめちゃおすすめです。はい、ということで大学3年生新学期から使う筆箱とその中身がこちら全てになります。今回黒統一ということでね、パッと見の見た目とかもねすごいスタイリッシュな感じで、ちょっと PG5 のここの黄色が浮いてますけど、オールブラックという感じでね、まあ非常にかっこいいいい筆箱が仕上がったんじゃないかなと思います。ただやっぱ冒頭にも言った通りね、まあこの裏側の素材があんまり文房具の相性良くないのと、やっぱデブペンケース大容量なんでね、いっぱい入れたいってなっていっぱい入れるんですけども、入れれば入れるほどこうペン同士で傷つけ合うんじゃないかという心配もね生まれてきます。ただまあそこを妥協できるほどのこのデブペンケースのかっこいいデザイン、ちょっと懸念点はあるんですけども、大学新学期からはこちらの筆箱使っていこうと思います。はい、ということで今回は大学3年生の新学期から使用する筆箱紹介でございました。みんなも9月から新学期始まると思うんですけども、いい筆箱で学生生活頑張っていきましょう。こんな感じの文房具動画また見たいよという方は高評価チャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。それではね、また次回のもともと TV でお会いしましょう。